2020年9月7日月曜日午後5時の生放送です。これ左右がね逆なんですよね。を繰り返しして、で時計が鳴るよ、ね、これがグワッとお鍋の中からグワッと鳴りましょうぞ。皆さんこんにちは、生放送の時間です。今週もですね続けてやっていきたいと思います。台風がですね通過したみたいですね。どうやらね台風一過ってねよく言いますけどね。でこれもよく言われるダジャレですけど、台風一過って台風一過みたいだよねって、三浦一過とかですね山田一過みたいにね、台風一過ってのがあるのか、もうこれは私が小学生の頃からずっと言われてきた一種のダジャレですね。でこの今ですね構成作業をしきりにやってるところでして、インデザインで作って、でそれに対して構成を入れる。構成がねちょっと真っ赤っかに入ってるやつ、まあ、これなんかそうですよね。こうプリントアウトしといて、でこの構成入れる。で実はですね、でちょっと時々透析に行かないといけなかったりしまして、でその透析のベッドの上でこの構成作業ねやるのがねなかなかねうってつけなんですよね。集中できますし、うん、でねそのインデザインが2つのパソコンにね入れれる、そういうライセンスですので、デスクトップに1つ入れてますし、もう1つねノートパソコンのねちょっと気の利いた小型で使い勝手がいいのを買って、それに入れて、それにインデザインを同じシリアルのねやつを入れてですね、ベッドの上で DTP してしまおうというね、そういうねフラジなことを考えてましてですね、そういうこともまあ楽しみにしてください。で土曜日にね活字の話にちょっと行き始めまして、活字っていうのが私がその自分の Facebook にですね最近の投稿の中に活字のね写真をネットから拾って入れてる。それがこれ左右反対じゃないね、あこういうのね、これが今左右反対になってますね。これがねこうですね。だからその今 DTP で全てパソコンの中でね完結しちゃうけど、昔はこういう物質としての活字っていうものがあって、でこの上の方がね「わ」とか「え」とかっていうのが彫られてる、それが黒くなってるでしょ。だから結局そこにインクをついてこうハンコをペタッと押すみたいに、だから原理としてはねハンコと同じですわ。そういうものだったんですよね。それがそのついね30年ぐらい前までねそうだったって、ちょっとね信じがたい話だなっていうことをねずっと考えてるわけです。だからすごい私 Facebook に自分のあれに書きましたけど、大げさに考えたらねこう違う星からね、違う惑星から自分が来てですね、いきなりそのパソコンで DTP ができちゃう世界にねピュンとやってきたみたいなね、あるいは逆に今 DTP しかねもうない、それが活字があった、活字というものがある星に行って見る驚きっていうのはねどういうものか。それでねいろいろね活字に関してね
で、私が一番このね、印象に残ったこの活字に関するね、ちょっと待ってよ、面白いっていうのがですね、その本っていうのはその黒く活字の部分と白いあの隙間っていうのがねあるわけですよね。で、そう、ちょっと待ってよ、そういう部分は DTP の場合は、文字通り、まあ何も入ってませんっていう形ですよね。まあそれも違うかもしれないね。専門家の方に言わせたら、0110010だってね、プラスなのかマイナスなのかっていうのがね、限りなくバーッと入ってるんですよっていうね。ちょっと待ってよ。でね、ちょっと待って、これね、活字の時代ね、組んだ本っていうのをね、見本をちょっと見ようっていうので、ちょっとですね、今下がね、あれだからね、こう見え方が大丈夫かなってこう用心しながらバックしていって、でこういくわけですね。もう見てる皆さんにね、万が一でも失礼なことがあってはいけないからね、結構ね気を使ってます。で、これなんかはまさに鉛の活字で組んだ本ですよね。音楽の基礎とかね、岩波新書ですね、芥川康さんか。それで、まあ、こういうふうにね。で、これが、こういうものが全部、鉛の活字でね、組まれてるっていうね、驚きですよね。で、その、まあ、本を出す出版社にしても、印刷屋さんにしても、また新聞社にしても、この活字をね、たくさん持ってるわけだ。でね、活字をたくさん持ってるっていうのが、わかるようなね、写真がね、どれがいいかな。あのね、先週、このいろんなところをね、ネットサーフィンして、なかなかすぐ出てこないね。活版印刷活字における工程とかね、面白いページがね、随分ありました。で、その面白いのをね、皆さんにですね、お裾分けすべくですね、棚になってる、ちょっとね いざとなったらパッと出てこないね。活字広い、あれ、すいません、なんかちょっとね、あのね、活字が入って斜めになってるね、棚があるわけです。斜めになって横から見たらこれぐらいの角度がついてて、でこう横から見たら活字がこうスッスッスッとこうスッスッスッと抜いていく、だから横向きに活字が入ってて、でそれをこう必要な活字を抜いていくっていうね、棚があってですね、でそれをですね、その棚がどんなのかっていうのをね、まあ、ちょっとね、これ規模が小さいんですけど、まあイメージとしてはね、こうまたひっくり返してどうする、こういう感じね。これから近づいてみたらこういう感じですから、この同じ字がずっと並んでますでしょ。ですから、よく使う活字は何本も持ってないといけない。で、その、まあ、こういう棚が、一人の職人さんが仕事をするために、まあ、9個とか10個ぐらいね、上の方に、横の方に3列ぐらいにね、上の方にも3列か3段か4段ぐらい
ずっと並んでる。で、一番真ん中の棚、取りやすい棚はひらがなでね。で、その次によく使う漢字はこれとかですね。そういう風になって、その辺はね、もうちょっとかっこよくね、華麗にね、説明できればよかった。ちょっと待ってよ、なんか、こうね、ね、そういうことなんです。でね、その活字をこう拾うとき、ちょっと待ってよ、これ時計がね、入ってないといけないっていうのはね、私の放送のね、あの、絶対条件なんですね。なぜかと言いますと、時計を見ることによって、聴取者のね、あなたがですね、この時計を見たときに、あ、今5時10分だなって自分の手元の時計を見てね、あ、5時10分だなと思ったら、あなたはね、今生放送を見てると。ということは、1分後にね、何が起こるかわからないと。この喋ってるミラーがですね、もう突然、わーとかね、大騒ぎするかもしれないし、踊り出すかもしれないし、とんでもないことが起こるかもしれないっていうね、そういうものをはらみながら、こう生っていうのはね、やってるわけですね。ほんでね、活字の話してて、あのね、活字をね、拾ってるところ、ちょっと待ってよ、わー、なんかね、全部ね、ブックマークね、してないかもしれないな。あ、これさっきねこう言ってたのがね、全部イメージが合ってますね。ちょっとね、逆さまにしてね、向こう向けますね。で、こうやって、で、こうね、こうで音が、あ、これ、これこれがですね、分線っていうプロセスで、あの、佃煮の名前じゃないですよ。佃煮で分線っていうのがありますけど、こうね、小さい手で持てるもう終わっちゃった、早いな。こうね、こういう風に棚があるってわけですよ。だからここに活字がね、鎮座増し増してるって、うん。で、これを職人さんが、分線の職人さんが、こう、手でね、拾うんですよね。ピンセットじゃなくって。で、なぜかというと、鉛だから、結構ね、こう、傷がつきやすい。だから手でね。で、こう、ちょっと待ってよ、今の場面をね。だから、こう、これなんて書いてんのかな、印刷なんとかかんとかってね、だからこう横なわけだこれがまたね、 iPad がうるさいこと、だから上からこう詰めてってるわけですよね。で、ここまで入れた。で、その次ここの行がいっぱいになったら、その次ね、こう詰めていって、で、この小さい箱がいっぱいになったらね、次の作業にね、持っていくわけなんですね。ですから私もね、調べてみて、初めて分かった次第でして、大体日本のこう、印刷業においてはですね、この活字を最初にね、文章を拾う門前っていうのか、文線っていうのか、その職人さんとね、よく職工職工ってね、皆さん。で、食事工ってやつですね。だから字を植えるって書くね。あれね、別の人なんだよね。それはね、私、その活字のことを知ってるようで知らなくって、私がクリスチャン新聞に就職して、で、クリスチャン新聞は自分とこう、臨転機がないですから、高彩堂新聞印刷っていうね、芝か、芝だったかな。なんか芝がついたね、田町の隣の駅から歩いてね、15分ぐらいのところに高彩堂新聞印刷っていうのがあって、で、そこも、もちろんその鉛の活字だったんでしょう。でも私がクリスチャン新聞に勤め出した頃は、もう活字はなくて、で、印画紙みたいなのにね、それが出されてきて、うん。で、それをレイアウトするのにですね、その、ハサミとかね、カッターナイフでそれを切って、例えば新聞だったら、こう、ずっとこう、一段ね、その細長いやつが出てくるわけですよ。で、こう、それをですね、機械って言ってもね、大した機械じゃなくって、
この昔の洗濯機でこう絞るときにぐるぐるっと回すようなね、ああいうローラーのものすごく小型のやつにこのピッとくっつくのりがですね、あのだからそこをピューッとローラーを通したらその細長い生地の裏面にのりがつくって、その機械を通して、でこの新聞紙台の大きさの台紙にですね、それを貼っていく。だからこの生地はそのレイアウトの指定っていうことを別の紙にね書いてるわけですよね。その、新聞のレイアウトのように、まあ原稿用紙ですね、文字がみんなこう四角ね、水色の四角かなんかでね、で15段ビシッとね、でそこにこうマジックインクとかで線を引いたりですね、で生地はあの形をこう立てて、でこういってこっち流すこっち流すんで、これが何行ここのね生地が入ってるか、でその指定通りその糊をつけた、当時はね12字詰めとかだったかな。でね、私が子供の時とかは15字詰めでしたよね、新聞っていうのはね。で毎日新聞がいち早く字を大きくして、で、おふくろの方のおじいちゃんおばあちゃんなんかはね、あの毎日新聞は字が大きいから読みやすいとかってね愛読してましたけど、でそのあれもなんか戦前はもっとゆったりした活字だったらしいですね、確かそうだったと思う。全然その戦局になってこの物資がね、こう足らなくなってくる、紙も節約しないといけない、インクも節約しないといけない、そのしわ寄せが新聞にやってきまして、活字をうんと小さくいたしましたって、そういうねお知らせ文とかね、それも出てきましたね、朝日新聞かどうかのね、あのこういうあれに鑑みてね、小さい活字をね開発いたしましたみたいなね、そういうのもね活字にまつわっていろいろ調べてね、ああもう時間がこんな、それでね文選やって食事やって、で食事はだからこう文選で選ばれてきたものをこうレイアウトするわけだね、あの DTP はデスクトップパブリッシングだからDTP するとは言えないな、だから最終的にこの本の大きさだから分線して文章はこの活字の順番は選んでた、ところがこういうふうにあの組むね、ところがねその組む、ね、この本をなぜ持ってきたかというとね、こういうものが入ってるわけですよ、こういうのが、うん、これもね鉛の活字で作られてるってことですよ。だからねもうね途方もないっていうかね、どうやって作ったのってね想像がつかない。でこれなんかはねこう横文字横文字に入れてね、だから文線の段階で待ち、でこれを活字のフォントなんかもね明朝体、これからあのゴシック体が混じったりとか、だから今だったら DTP してね、で文章を入れちゃってからここだけゴシック体にとこ選んどいてね、ピュッと変えたりできるけどね、こんなことできないわけですよ昔は。あの最初から拾う時に音楽っていう字だけゴシック体にしたければね、原稿用紙にそう指定がしてありますから、赤い字でおおむねね、書いてあるんで、こうゴシック体ばっかり並んでるこの棚から音楽の音っていう活字をねおもむろにピュッと出してきて、ふっとそこに分線すると、そういうことだったわけでね。だから一番最初に私その違う惑星で起こってくることね、 DTP やってる今の星とね鉛の活字というものがあって、それをだから最終的にこの1ページの大きさの箱に埋めていくわけですよね。そうするとこう隙間があるって、この隙間にねその活字よりね短いっていうか高さの低い金属がねミシッとね埋め込んであるわけなんです、うん、でこの行の間も1行ずつね、その行の幅の
あれがね、ステンシルじゃなくてね、なんか名称があるんですよ。昨日覚えたんだけどね、忘れちゃった。ちょっとすぐ出てこないので、また明日あたり言うかもしれません。だから、隙間ビシッとこうね、こんな綺麗なね、四角の枠があるわけじゃなくて、この細長い板をね、ギュッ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 とね、埋め込んでいって、で、この文が終わったとこなんかもね、詰め物をしていくわけだ。で、きちっと詰めてないとですね、印刷機にかけるときにガチャガチャっとなってね、壊れちゃうわけだ。そうならないように詰め物をきちっとしないといけない。まさに文、字を植えるの世界ですね。田植えの植えるですよ。うん。だからね、こういう白いところにね、物がぎっしり詰まってるっていうことですよ。ね。で、この字が終わったここにね、もうね、もうギュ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 ッとね、詰まってるわけです。そう思いながら、この1980年とかね、以前のこの活字の本、新聞もそうやって作ってたわけですよね。で、これでおおむね20分になりました。だからね、面白いなと思いながら見てたんです。はい、今日はこの辺でですね、それではお聞きいただいているあなたに、天地を作られた誠の神様から豊かな祝福と守りと導きがありますようにお祈り申し上げつつ、今日の生放送はこれで終了いたします。お聞きいただいて誠にありがとうございました。